皆さんこんばんは、中島かおるです。あ、どうぞおっさんになってくださいませ。今日昼はね、私が雨の説明ということでしたけど、お分かりになりましたでしょうか。でもね、これね、分からなくてダイナとして私実は知ってるんですよ。分かんないとか言って、あ、こいつやらないなと思ったら、でも商品使いますとか言って、そこから入ったんですけど、まあ、やっぱり雨の製品っていうのは本当に物がね、ちょっと半端なくいいんで、使ってるうちにいろんなことが起きてくるわけですよね。だから雨をやる前に自分はこれうまくいくのかとか、なんか想像がつかないとか、こういうのをやって自分はどうなるんだろうとか、不安というとこまでいかないけど、なんか自分のイメージができないみたいな。でね、いいんですよ、イメージなんかできなくても、もうとっととやればいいんです。でね、やってるうちに起きるの。何でもそうですけど、自信がないとかいう人がいますけど、それも気分の問題でね、自信なんて やってるうちに自信がつくわけですよ。だから何にもしない、何にも製品も使っていない、なんだかよくわからない、でもやりたくない、これはね、私が人間で一番苦手なタイプなんですよ。もうはっきり言っちゃえば、あなたも私のことを嫌い、私もあなたが嫌いというね。いや、そうですよ。よく、キムタク嫌いとか言う人がいますけど、キムタクだってあなたのこと絶対嫌いだと思いますよ。そういうの分からずに喋る人いますよね。なんか自分を中心に。相手も嫌ってますから、お構いなくっていう感じだと思うんですけど。まあ、雨に関してはただね、ほら、さっき私の前に喋ったゲストのね、直田と淳平ですけど、二人ともね、ドアンチ。もう私がいつも言うけど、直田はアンチコンテスト準決勝第3シードみたいなね。で、順平もどうもアンチだったらしいんですけど、じゃそのアンチの2人がですよ、今日初めて来た人いると思うんですけど、なんでそんだけアンチの人がくるりんと変わっちゃうわけみたいな。だって直田なんかもうゴキブリと雨大嫌いって言ってたぐらいですから、そこまで嫌いなのみたいなね。でもここに来てなんか喋ってるわけですよね。でも私に言わせてみると、あ、やっぱりねみたいな。まずうちでなんかドラマがあったんで、ドラマのロケね、うち結構ねドラマのロケに使いやすいのか何だか知らないけど、奥に入り込んでるんでね、一般の人が絶対見れない、ロケ車があってもその奥だから、うちの何玄関の車庫のガーっていうガレージの開くところとそこまでが距離があるんで、そこにワンクッションあるから一般人が絶対入り込めないんですけど、まあ、そこでね、過去いろんな何トレンディードラマっていうんですか、その織田裕二が来たり、阿部寛が来たり、誰々が来たりって、正直やってましたよ。石原裕次郎さんの弟かっていうテレビ朝日のドラマ、石原裕次郎さんの自宅はうちの自宅を使ってたわけですよね。で、三浦友和さんでしたっけ、あの人とか、いろんな役者が来てましたけど、私なぜか不思議なんだけど、うちでロケをやってる時に私は絶対海外なんですよ。だからなんかうちでやってるなってのは分かるんだけど、主なのにいないね。で、なぜかそのね、直田の時だけいたんですよ。あとはもうその何、阿部寛さんの織田裕二さんなんかいろんなのがあるでしょ。それ番組見て、あ、うちじゃんっていうぐらいで、立ち会ってることもないし、だから現場もしないだけど、直田の時は MTV のなんか番組で、で雨がスポンサーだったんですよね、それアーティストリーが。それ で私もね、何のドラマか全然分かってないんだけど、なぜかその日にいたんですよ。そしたらちょっとお願いがあるんですけど、カオルさんも出てくださいって言われて、え、何ドラマにって言って、え、何の役って聞いたら、モデル事務所の社長の役でお願いしますって言われて、うん、でそセリフが長かったら絶対覚えられない、もう B 型なんで台本通りできない、アドリブはできるけど、あ、アドリブで結構ですって言われて、だから台本をあえて渡しませんと。だって台本があるとその通り覚えないといけないでしょ。だからその言い回しがその脚本家の人の言い回しなんで、自分と違うと覚えるの大変じゃないですか、言い回しが。もうアドリブで OK ですって言われて、それでごめん、私はその事務所の社長は分かるけど、どうすればいいんですかって言って、久坂がね、自分のなんか友達を、久坂が私のモデル事務所のタレントで社長に紹介するっていう、その紹介者が直田ってことなんですよね。
それでね、もうドラマがもう始まっちゃってるわけ。それで、あ、社長とかって言われて、私、その下かに、社長、紹介します。私の友達の、直太くんですか、なんとか言ったと思うんですよ。で、お店をやってて、みたいな。そこも始まってるんですよ。私、全然セリフ、台本ない。どこでお店やってんのって、もう超自然です。わかりやすく言うと。もう、普通の質問。どこでやってんの店って。中目黒のなんとか。ああ、じゃあさ、あの店知ってるとか、結構ね、アドリブで喋ってたわけ。で、一発 OK だったんですよ。だから、つまずく必要がないもん。普通のように喋ってればいいんで。だから、例えばここにリモートができたら、リモートと喋ってるのがドラマになるみたいな、もう何の迷いもなく、いいんだそんなのと思って、役者になろうかな、なんてね。一瞬は思いましたけど、いろいろ考えたらやりたくない。ね。うん。どう考えても、不自由そうですから、もう今の私が一番最高ですからね。今、私自分の人生の中で一番楽しい生き方をしてますよ。もちろん何年前からずっとやってるんですけど、人にお構いなくと、もう私のことは忘れてくださいっていうぐらい、もう好き勝手に生きてて、で、ほとんど家にいませんし、世界中飛び回ってますし、したいことやりたい放題。人には迷惑かけないようにね、してるだけのことで。で、まあその時にね、直ったを見て、私のもう例の直感、あ、こいつ絶対もやった方がいい。もうそれだけ。で、後の人は思わないんですよ。なんか、直ったからしめ、そうやって誰にもそう言ってんじゃないのって思われるかもしれないけど、直った以外の人に関しては教えたい。だ全員、要は俳優さんなんだけど、直った以外の人は全く催さないというか、やらないでしょ、どうせあんなの気取っちゃって、あのバカみたいな。そんな感じ。だから教えてないんですよ。だけど、直ったは教えた方がいいと思ったんで、だけど、直ったにね、なんかこう、どうやって知らない人に電話するのも嫌だし、ほんで、久坂がたまたまドラマだったけど、久坂さん、直ったにお前電話してるって、あいつ絶対雨向いてる。あいつ絶対向いてる。でも、絶対あいつアンチだと思うの。顔見たらわかるから、みたいな。でね、絶対どっかで気が変わるから、とにかく、お前もうね、嫌われてもいいからしつこくやって、みたいな。で、わかりました。私嫌われるんですか？嫌われるから大丈夫、みたいな。うん。だって、嫌われたっていいじゃん。お前彼氏がちゃんといるんだから、みたいなね。だからお前嫌われることを怖がったらね、あんま成功しないから、みたいな。自分が言わないもんだから好き勝手ガーって言ってたわけ。だ、案の定なんか、鬱陶しいと思われたんじゃないですか。でもね、いいんですよ。普通の人はほとんどね、鬱陶しいと思われたらどうしよう、私のことをしつこいと思われたらどうしよう、もうほとんどそういうことでみんな雨ができないわけですよ。もう周りの目を気にする、自分が雨をやってたら人はどう思うかという、もうその対人関係に関して不安があるわけよね、この雨っていうのは。だから雨の製品っていうのは多分ね、説明したら絶対使えますよ。よほどド貧乏だったら別ですけど、それもこっちも手がつけれないじゃないですか。もうお金がない人にいくら説明したって。で、お金いたって日用品ですよ。だから、まあ、ド貧乏とケチじゃない人だったら絶対アムエ使いますね。だってアムエっていうのはもう、ユーロモニターっていうね、全世界で調査機関で一番権威のあるユーロモニターが、もう、ここの商品はもうとんでもない素晴らしいっていうのを、なんか、お墨付きいっぱいもらったでしょ。私の知ってる人がこの間、なんかのことで、たまたま、その知らない人と喋った時に、何されてるんですかって、私のその知り合いがね、私はアムウェイですって言ったら、え、アムウェイですかって、すごいですね、あそこの会社って。相手がユーロモニターの社員だったんですよ。その世界でナンバーの調査機関の社員が、アムウェイって言うとすごいですよね、あの会社というぐらいですから。だからこれが一番本当の事実なんですよ。で、どんどん下々になっていくと、え、アムウェイ、アムウェイとかってなっちゃってるんで、その辺の人たちは CCCC なんですよ。うん。どうせさ、つるんでる連中も大した玉じゃないし、もうその要はもうなんか わけのわからないもの同士で積んで、アムエ、アムエって言ってるわけですから、もう大丈夫よ、無理しなくてもみたいな、そんな感じ。うん。だから本当に、このアムエっていうのがどれだけすごい会社で、どれだけのね、いわゆる製品、研究開発費、もうすごい、私実は今年の3月に、アメリカのアムエの本社に行ったんですね。で、その時に研究開発施設というところに連れてってもらったわけ。それで、こう、もう、
なんですよ。みんな博士。博士号、40人のうちね、20何人が博士号を取ってる人なんですよ。もうすごい、もう論文発表してとんでもない人いっぱいいて。それで、アーティストリーの研究解説とニュートリが隣同士なの。あと、浄水器もここにあってみたいなね。それが、ニュートリのとこ行きましたよ。サプリ。だから何億円の機械があってこれがあだこうだ進めて、でも聞くんですけど、もうどこでどうしてかもうあまりにもすごくて感動の仕方がわからないぐらいすごいんですよ。みたいな。でガラス張りの小さな部屋があってね、ここは社員も入れませんって言うん で何なんですか、ここはもう本当に博士号を取ってる中で6人しか入れない部屋ですとか言って、そう言われると入りたくなりません？それで私は入れないという説明ですか、それって言った。いやもう中島さんは特別に今日ご案内しますってね、入れてもらったわけで、そこの説明聞いたらもう、ああもうアムエのこのサプリがなんで世界一かっていうのは分かります、もうこれ以上いいですみたいな、もうすごいんですよ。それでそこを出て、ここって要は私のような全く入れないような人を入れたことあるんですかって、今年は中島様が2人目ですって言われて、1人目って誰ですか、アメリカ政府、アメリカの政府がそのもうアメリカの国を代表するサプリメーカーですから、政府の方がお勉強したいということで、その説明をしてほしいと。そのだってアメリカを例えば何ていうの、ディズニーとかマクドナルドとかコカ・コーラとかいうアメリカの代表するそのものの中にアムエのサプリっていうのはこれ世界一ですから、アメリカのニュートリライトがそれアムエが傘下に持ってるんで、もうお勉強したいんでみたいな。でその方とカオルさんだけですみたいなね、へえみたいな。だからこんだけすごいね製品を作ってるわけ で私は仮ですよ、今日私がもう本当にアムエっていうのがなんか気が乗らないっていうタイプだと してここに連れてこられても、アムエの方もちょっと見せてって言いますね。だってね、日用品で品質のいいものを使うということは気持ちが豊かになるんですよ。絶対何でもそうですよ。あなたの家にある日リビングに花が飾られてるだけでも気持ちが変わりますから、全く花のない部屋の中にある日花瓶にね、何だバラだろうが何だろうがいいですよ、こう飾ってあったらなんか気持ちがね豊かになるわけ。だから人間っていうのはその気持ちが豊かになるものっていうのはその、まあ、メンタルですけど、まあ、いろんなね、まあ、それが人の親切だったりいろんなものがあると思うんですけど、いいものを使うっていうのはあなたの気持ちを豊かにするための一つの道具でもありますよね。だって私はその雨出会う前、日用品でどっちがいいかなんて考えたことないですよ。雨と出会う前にライオンと花王の洗剤のどっちがいいかなんてそんなもん会話の中に入れたこともないし、興味もないし、どうでもいいんじゃないのそんなものみたいな。ところがある日アムエの商品が他社とね比較できるぐらいすごいものを作ってますって言われて、本当かよみたいな。そして見たら、ええみたいな、次は、次もうすぐ欲しいと思いましたよ。自分の家で使いたいと思ったのと、もう一個はこんなもの人が知っちゃったらみんな使うんじゃないと思ったのね。私のその時の考え方が、じゃあ島根のうちの親とか姉とか、ああマサト、あいつアメリカ大好きだから絶対いいんじゃないこの舶来品の洗剤みたいなね、なんかそんな感じですよ。だからその自分が雨を教えたら相手は自分のことどう思うんだろうとか、そんなもの何一つなくてね、いやどう思われたっていいわけです。私はだって自分の人生は自分で決める話ですから、自分の人生を他人がなんかガタガタ言って、その他人のそうですよねそうですよねって他人の人生を送るほど私バカじゃないんで、やっぱり自分の人生は自分で決める、自分で選んだ道を自分で行くというタイプですから、私が雨やってることで誰かがガタガタ言おうが それで何か思うんだったらどうぞ何とでも言ってくださいみたいな。でまあやっぱり雨始めたら周りで、カオさん作曲の仕事されてて雨をおやりになって友達が亡くなりますよって言った時、亡くなりたい、それが答えです。いや雨やって友達が亡くなる、一見それはいいですかって、あなたの言いたいこと分かりますよと、雨をやったことによって友達が亡くなって裏目に出ますよということが言いたいかもしれないけど、私はその友達を亡くしたくなくて雨を諦めて自分の人生を潰したくないから、私が雨やってるということだけで離れていくんだったら、もう人間リトマス試験紙でもうこれをきっかけにみんな飛び散ってほしいと思ったのね。うん、もう整理したい。
もうなんか調子のいい時だけにじり寄ってくるようなそんなバカ友達いらないから、もう本当に中島かおると一緒に人生を共有する楽しく生きる人間さえいれば、もうそこら辺のさ、なんかもう調子のいいやつはもう消えてほしいみたいな、大丈夫ですよみたいな、全員去っていただいて結構ですみたいな、私はもうこの世は人いっぱいいますからそんな人興味ないですって言って、まあ雨始めて、でまあ何十万人のグループになったんですけど、やっぱりこの雨っていうのが本物だからここまで来たんですよ。これがね、本当に怪しかったり変なもんだったりするともうないでしょこの会社。だって50周年、あれ50周年をラスベガスで祝ったの何年前ですか、 2,3 年前でしょ、ね、こんなものが50年続きます、人に怪しまれ50年経ちましたなんて、そんなもうバカじゃないの本当に、とっとと消えますよ。一生懸命頑張ってる企業だって潰れてるわけですから、本当にもう有名な名前の企業が赤字決算とか腐るほどあるじゃない。とかどうですかこの雨の赤字決算どころか、1兆円突破ですよ、ね、1兆円突破って分かります？もうすごい数字ですよ。1兆円突破してそれが前年度で、なんか今年はなんとかでまた伸びましたって言われて、どれぐらい伸びたんですかってこの間聞いたら、アップ金額だけは2000億円なんですよ。いいですか、2000億円の売り上げじゃないんですよ、アップした数字が2000億円ですから、2000億円いかない企業なんて腐るほどあるじゃん。だからまだ伸びてるんですかみたいな、すごいです。私たまたま今年4月に韓国のソウルオリンピックスタジオで韓国アメのコンベンションがあって行きましたよ。チケットソールドアウト、もう成功したいという人がもう腐るほどいて、ただ一つ私が驚いたのは、韓国のトップのキムさんがね、カオルさん日本は私すごいと思うんですよって、なんで韓国で20代のダイヤが一人もいないっていうわけで、今韓国はその、まあ、ベテランのディストリビューターいっぱいいるんですけど、その若い人が入ってこないと、言ってる意味分かりますよね、うん、だから若い人も成功者を出さないと、でもカオルさんのところって20代で成功者いっぱい出てますよねって、あれどうされてるんですかって言われて、いやあのね、どうされてるっていうかね、20代の人しか入れないミーティングを私は始めたんですよと、ある時、これは総理社のリッチ・デボスにね、バスケット見に行った時です。あれあの雨のオーナーというのはオーランドマジックというチームを持ってますから、バスケットの、それを彼に呼ばれて見に行った時に、ランチの時だったかな、20代にもっと気合を入れてほしいと言われたので、私その時59歳かなんかの時だったんで、20代に気合を入れろって言われても、20代と私の温度差はありますよね。普通もう60代、一般で言うとちょっとじじいじゃないですか、分かりやすければ定年退職 で、あの20代の人たちの思考私全然分かりませんから、まあいいやと、その私が20代にじり寄る必要もないし、20代しか入れないミーティングをやれば、20代の人が、あ、こんな人がやってる、もう20代の人で盛り上がればいいんじゃないということで、もうアメの本社のオーディトリアムで20代ミーティングラリー、20代ラリーっていうのもやったっけ、もう司会も20代、ゲストも20代、もう全部もう全てがもう20代の人しか出入りできないのミーティングやってたら、それがどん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 当てきたんですよ。それで今見たら20代の人がいっぱい成功してができる、だから環境を作ったと思うんですよね、そういう意味で。でまあ私のグループにいろんなのがいっぱいいて、東大を出て東大の何大学院、そこを出た子が、今エメラルドかな、でそれを その子が入れた子も東大なんだけど、それもエメラルドな、でソニーに勤めてて、でソニー、東大からソニーっていうのはもう超エリートだったらしいんですけど、その子がエメラルドになる前に、なんかソニーのこの赤字の空気となんかだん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 こうなってる空気に馴染めなくて、ちょっと自分は雨かけたいっていうことで、ソニー辞めた1週間後にそこにいる部署の人がなんか全員中国かなんかに飛ばされたらしいんですよね。でそいつはセーフってことだったんですよ。だから本当に例えばね、一般でなんか有名なメーカーありますよね、もちろん、いやもちろん大した企業だと思いますよ、そこまで世界中に名を広げた企業ですから、といってじゃあ現実はどうかというと、ボーナスが出なかったとかね、どうだとかなんとか。でもソニーの私すごいなと思ったのは、日本の企業でサイドビジネスを一番最初に奨励した企業じゃないですか、ソニーが。普通だったら囲いますよね、
なんかサイドビジネスはダメですよみたいな、囲っちゃうんだけど、どうぞ皆さんサイドビジネスやってくださいみたいな。ということは、まあ、ソニーも自分のところの給料だけで食っていけるかどうかっていう部分もあるし、まあいろんな思惑があってサイドビジネスさせたと思うんですよね。で、私の会社は私が社長ですから、社員全員網をしないとクビになるんです。すごい会社じゃないですか。私の会社ヘッケル、アメをやってください、はいみたいな。で、私の秘書のバーバーがエグゼクティブダイヤ、イベント担当の榎本もエグゼクティブで、マサがダイヤ、ね、私の通訳担当のマサもダイヤ、タケシがエメラルドみたいな。皆さんアメ頑張ってるんですよ。だから昨日もマサがなんか自分のフロントが20いっぱいになったっていうんで、やったじゃんみたいな。いい社長でしょ、もっと頑張ればみたいな、そんな感じですよ。だから本当に何て言うんだろう、このアムウェイっていうのはね、なんかすごくユニークで、まあ比較するものがないですね、はっきり言えば。だからこういうアムウェイのような仕事って見抜けないですよ、普通絶対難しい。というのは例えがないんだもん。学校の教育でもないじゃない。だって授業でネットワークなんてそんなもん習ったことないでしょ。普通ネットワークってのはこれ企業がやるもんで、一個人がネットワークなんて普通は作れませんもん。井戸端会議のネットワークぐらいですよ、せいぜい。それがどうですか、自分の友達に伝えて、どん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 口コミで広がって、そしてグループができて、それで新製品が出たらみんながわーって使って、それがボリュームになってみたいな。で、こういう話をするとね、それ先に入った人が得でしょって言うんだけど、だからそういうふうに思うということは本当にアムウェイが見抜けないんだなと思うわけですよ。だっていいですか、先に入った人が得だったら中島薫がなんで世界一なの。私がアムウェイ始めた時ってもう10万人がやってました、日本で。私は2番目から数えて8番目だから。だから中島薫の上の8人はもっと金持ちないといけないわけですよ、その論法で言うと。私が相当な金持ちです、はっきり言って。いや、といって上の人がダメとか、上の人も成功しますよ。私のアップラインっていうのは相当いい家系ですよ。もう伴野さんがダブル、それで辰上さんがクラウンでしょ、で内田さんがエグで、七井さんがほらクラウンバサー、せいちゃんと七井さんクラウンバサーだから、結構いい、私は家系に恵まれたみたいなね。でも私がダブルクラウンバサーですから、まあ、一番成功してるわけですよ。だからこのアムウェイのこと全くわからない人がああだのこうだのこうだのああだの言ってるのを聞いて、それで動揺するっていうのが私すごいなと思うんですよ。だ例えば なんていうの、じゃあ、大使にね一回も行ってない人がいたとしますよね。いや、いいんですよそれは。大使に新婚旅行に行こうと思った時に、やっぱり大使に一回でも行った人がいれば聞きたいじゃないですか。ここにいる人はもう大使が大好きで、年に2回は行く夫婦、ここは1回も行ってないね。で、年に2回行くにね、大使のさどこがいいって、あ、ボラボラ島のねコテージのなんとか、あーって、ちょっと今メモる、うーんって。でこいつに聞いたら、行ったことがないんだけど、なんとか見たいよみたいな、それも雑誌で読んだもの全部もうまるでガイドのように喋るわけ。行ったのお前って言って、いや行ったことないんだけどここに載ってるみたいな。それはね、雑誌で覚えたものと本当に何回も言ってる人では悪いけど全然違いますよ。本当にやっぱり言ってる人の話でないとダメだから、アムウェイもやってる人の話を聞かないと、やってもない人はアムウェイとか言って、商品を使ってもいない人はアムウェイって、あんたそれはやめた方がいいって、そうですよねって、もうお互いがバカ同士です、はっきり言っちゃえば。大丈夫みたいな。だからね、本当に何て言うんだろう、このアムウェイ、まあちょっと今日は基本的に高飛車に喋ってますけど、なんでかというと、アムウェイを見抜けなかったことが後で後遺症になっちゃう。なんでかって言ったら、前昔5年前に中島薫とよく喋る男が来て聞いたんだよねみたいな、そんな5年後に言って、なんでやらなかったんだろうみたいな。というのは、これをやって損することはないんですよ、はっきり言って。うん、アムウェイをやってなんか裏目になる話っていうのが基本的にないですよ。というのは、20歳で学生でなかったらどうぞ50におやりになってくださいってことです。50におやりになってくださいってことは、その人のアムウェイなのね。だからあなたのアムウェイってやつですよ。それはその人のいわゆる価値観とかいろいろありますから、スタイルはその人がまあやるわけですよね。ただもうアムウェイっていうのはもうクラウンバサダー、もう日本で10組以上出てますし、ダイヤモンドなんかもう200組以上いますから、
だからもう成功してる人がもうゴロゴロいるわけ。だからどうすればなんて今更悩まなくたって誰かいますよ周りに聞けば。あ、それはこうじゃないみたいな。で本当にね、この雨の製品はすごい。というのはこの雨の製品がすごいからここまで大きくなったんですよ。あとはこんだけすごい製品を E フラスディストリビューターがいるから。だからお互いがいいんですよ。アムウェイとディストリビューターのこのパートナーシップっていうのがね。なんでかって言ったら、アムウェイはここのとんでもないすごくいい、例えば世界一の浄水器を作りましたと。でこれをもうガーッと要は広げたわけでしょ。それをディストリビューターの人がこんなすごいものは広げたいですという人が、あなたですか、はいどうぞみたいな。で広げたことによってそのボリュームによってコンピューターを全部計算してその人に分配するわけですから、言いふらした人も気持ちがいい。で言いふらしたことによってすごいグループで売り上げが上がったアムウェイも気持ちいい。お互いがウィンウィンなんですよね。だからこのアムウェイで なんていうんですかね、例えばアムウェイをやってデメリットは何でしょうかって言われても、私逆にすっとぼけるわけじゃないけど、デメリットな、何がデメリットだっけみたいな、そういうのありますよ。私の場合すごく助かるのは、今62歳でしょ、普通定年退職ですよ。60で終わりですから、62歳というともうなんか職を変えないといけない。それがもうずっとアムウェイを好きで使ってて、アムウェイをでなんかノルマがあるわけじゃないし、あなたは1ヶ月で5人の人に伝えなさいみたいな、そういうなんか言う人もいなければ、なんか自分で目標を作るしかないんですけど、あ言いたいなと思った人に言えば、私の場合ですよ、あ言いたいなと思った人に言えばいいし、言いたくないと思ったら言わなければいいんです。あこいつ雨教えたくないなと思う人がなんかたまに雨ってすごいんですよねって、みたいな、あれ儲かるんだ、 あんまり儲からない、儲からない、それで終わり、近寄せない、それもできるんですよ、儲かってない。でも中島さんって儲かってないし、あれはね世間が言ってるだけなの、大したことない、でも近寄らせない。もうその時点でなんか自分は気に入られてないねってのが分かるんで、幽霊のひゅーって消えてきますから。だから雨というのはなんていうの、その誰かに媚び売ったりなんかそのなんていうの、不思議な話じゃないですよ。ただ私はこの人やればいいのにと思った人に関してはやっぱりプロデュースしたいですよね。だから直太見た時に、まあ、どんだけアンチだったかは知りませんけども、こいつアーメンやったらエグゼクティブは絶対行くと思って、もちろん今でも思ってるわけですよ。で1ミリの狂いもないわけで、直太が入れた順平も同じようになるというのも知ってるわけだから、なってんじゃんみたいな、徐々にね、すぐにはならない。これが瞬時に3000万入ったら逆に怖くないですか、始めました3000万入りましたどうやってそんなことになるのみたいな、怖いじゃないですか。だからやっぱり時間がかかる、これは時間がかかるって言ったって楽しんでやってるわけだから、別にそれに関してはね構わないと思うんですよ。でね、私が今日初めて来た人にアムウェイ絶対やった方がいいということをね、じゃあ薫さんはアムウェイをなぜやったらいいと思うんですかって言った時ね、まあ一番はこんないい製品はめったにお目にかからない、ストアを探しまくっても無理っていうのがあるのね。ストアをどんなに探したって雨以上のものを探すの難しいです。もしあったとしたらそれは雨の5倍ぐらい値段が高い、だからそういういい製品を毎日使う日用品が簡単にメンバーになって簡単に手に入ってしかも届けてもらえる、これもいいと思いますよね。あともう一個はですね、なんか自分の未来に関してあんまり不安を持たなくなる。普通はやっぱりね不安持ちますよ、自分の家はどうなるんだとか、お父さんが倒れてね、大黒柱が、ね、割り箸になっちゃうわけですから、だからもう本当にとにかくその何ですか、不安はいっぱいあるわけよ。だけどあんまやってるともちろんね、その何て言うんだろう、希望、そっちの方が強いじゃないですか。だってこんないい商品を自分から始まって世の中で、世の中でも世界中ですから。だから私自分の職でベトナムにクイーンっていうのがいますけど、ベトナムに行ったのは1回だけかな。オープンした時にクイーンに伝えに行って、でクイーンがどうなってるか分かんないけども、クイーンはもう今ダイヤモンドですから、だからクイーンのところから私のところに金が、海を越えて金が通帳に振り込まれてることは事実なんですよ。だから本当にね、宗教文化もう言葉を超えて世界中の人にアーメンを伝える。私フィリピンにもいますよ、一人自分で直で教えた人、マライア・キャリーの時にマカオに行った時にね、そのレストランでリハやって休憩の時にお茶飲んでました。だからウェイターの男が観光ですかみたいな、いや観光
校じゃない、仕事なんですけど、みたいな。仕事で、私とマサという方3人いてね、何の仕事ですかって、アムウェイですって言ったら、アムウェイってなんか、たどたどしく、あ、こいつ知らない。え、あなたアムウェイ知らないんですかって言って、私たち今、アムウェイを盛り上がって、今日たまたまね、明日マライア・キャリーのコンサートがあって、私が主催なんですよ、と。私の還暦の祝いに来て歌ってくれるんで、今、リハやったんですけど、明日ね、あと、休憩とかありますか明日。あったら、その時にね、覗きに来たら、コンサート見せてあげますよ、みたいな。え、いいんですかみたいな。で、誰が好きですかあなたは、ちなみに。アーティストで、どんな人が好きなんですか。私は、大ファンはもうケニー G です、って言って、はいみたいな。え、あなたケニー G が好きな、え、うちの家族全員ケニー G が好きで、寝る前には必ずケニー G をかけて寝ます、みたいな。いいじゃないですか、それ、みたいな。で、実を言うと、明日ケニー G は私全然違う用事で、ケニー G が偶然マカオで全く違うところでコンサートやるんで、私、明日昼会うんですけど、お宅のレストラン使ってあげましょうかみたいな。えみたいな。明日ね、実は違うレストランでケニー G と待ち合わせしてんだけど、12時に、ここ使いますか個室を用意してくれるみたいな。これ一般のところだったら、なんか、ややこしいじゃないですか。みたいな。わかりました。みたいな。で、半信半疑なわけ。あまりにも調子がいいから、こっちの。マライアキャリーに歌ってもらうとかケニー G が明日来るとか一歩間違えればこれじゃないですか。いや、その男もこいつ作話症じゃないのみたいな、うーんって受け入れられないわけ。もう脳がもうキャパを超えてて、うーんってマライアキャリーでうーってなってて、そ大不安で毎晩かけて寝てるケニー G が明日自分の、ね、ランチに来るんで、うーんみたいな。でケニー G にすぐ連絡して、明日のランチは、マカオのポルトフィーノのイタリアンレストランに切り替えたんで、そこに直接来てって言って、でケニー G 来たわけ。でその男が日本語で言うと本物だみたいな、そんな感じ。うん。それでケニー何食べるって、え、これ OKOK、 じゃあボンゴレねって言って、全然違うものが来たんですよ。もう本人がテンパっちゃってて、何これって、こんなもの頼んでないでしょみたいな、あ、間違えましたみたいな、そんな感じ。それでね、ケニー、あの、ね、この人はね、あなたの曲毎晩聴いて寝てるらしいから、ちょっとサインしてあげればいいと。ケニー、あ、オッケーみたいな。でサインして、それでもうその人はもう物が言えなくなっちゃったんですよ。で、あなた雨に興味があったら、後で私の部屋に来たら、あの、私英語できないからマサが全部喋りますから、マサお前さ英語でさ、マキちょっと教えてあげたら、この人ひょっとしたらやるかもよみたいな。で結局やって、それでもう面白くなっちゃって、マカオのレストラン辞めちゃって自分の実家に戻って、フィリピンで今 DD ですよ。だからチャンスをあげたわけですよ。でね、アムウェイってのは私思うんだけど、結構人助けだと思う。さっきあのね、あの人助けっていうフレーズが出てましたけど、人助けですね。私アムウェイをやることによって、中島かおるが人を助けたと自分自身でも思うような出来事を言えって言ったらいっぱいありますよ。いっぱいある、アムウェイをやったことによって。一個はね、もう喋るともう時間がないんで二つぐらい言いましょうか。一個は、私がフランスに行くと必ずガイドの人がいるわけ。遠藤さんというね、ものすごいデブのおじさんなんですけど、その人が、とにかく私がフランスに行くといろんなレストラン行く。で、三つ星レストラン巡りをやりましょうって勧められる。あ、いいですよ、みたいな。じゃあもうアラン・デュカスに行って、そしてトゥール・ダルジャンに行ってとこう行くわけ。それ私たちはあまり食わないんだけど、カオルさん、これ食べていいですかって言われて、あ、いいですよ、どうぞどうぞ、もう私はもうこれ以上、もう入りません、みたいな。それで、ババのも食べちゃってるわけ。大丈夫遠藤さん。あのね、私たちは食べてもらうのは構わないんだけど、体平気って言ったら、とかって食ってるわけ。で、ババの肉を食ってるんだけど、どうも噛んでない。飲んでる。遠藤さん、あんた飲んでますよ。犬と同じみたいな。って食って。それで、ババと二人、遠藤さん大丈夫みたいな。で、その日の夜、プラザアテネっていうところに戻ったわけ、ホテル。遠藤さん、じゃあ明日は10時にお迎えに来ますから、明日はじゃあどこどこに行きましょうみたいな、あ、お願いしますって言って、私はマッサージ呼んだわけですよ。で、あの奥の部屋でマッサージガーってやってて、そしたらピンポンピンポンって鳴るわけで、ババは私の向こうの部屋のコネクトルームに言うんで、ババー誰か来てるから早く開けてて、さっきからピンポンピンポン鳴ってるんだけどって、マッサージしながら大きい声で、またピンポンピンポンで、ババー早くみたいな、向こうの部屋にいるんで、そしたらなんか収まったの。で、まあ、それがーと思ってます。で、部屋、マッサージ、あ、どうもありがとうございましたってチップあげて、部屋を出たら、遠藤さんが、はぁはぁはぁ言ってて、大理石で心電図がピカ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 、もうね、病院の先生が2人ぐらいいて、心筋梗塞になってるわけ。
それでこのままだったらもう死にますって話になって、えっみたいな。で遠藤さんと頭がいいんだけど、別れた後歩いてるうちにうーってなったらしいですよ。要は血管が詰まっちゃうわけ。もうね、要は脳の血管が詰まった脳梗塞、ここは心筋梗塞、なんかうーってなって、あの人すごく頭がいいのが、本当は公衆電話であの救急車呼ぼうと思ったんですって。でパリってちょっと階級制度みたいなのがあって、どこの誰が電話したかということに全部違うんですよ。もうたらい回しにされちゃうわけ、そこらの公衆電話でかけると。ですごいのが、はぁはぁはぁ言ってプラザアテネまで入ってきちゃったんですよ。プラザアテネっていうホテルはパリの3本指に1個入ってるね。で中島かおるさん の, あの友達ですとか言って、でもでピンポンピンポンって遠藤さんだったわけで、遠藤さんの頭の考え方は、最高のスイートルームのお客が大変だってことにすれば全員が動くと思ったらしくて、私の部屋からフランス語でハキョンハキョンハキョンって喋って、それでホテルのフロントから閉めれば最高のスイートルームの客が苦しい苦しいって言ってるんで、でミッテラン大統領の主治医が来たんですよ。でそれで全部やって、結局うちでガーガーガーやって、すぐ家族の人呼んでくださいとか言って、もう息子とか奥さん、お父さんお父さんとか言って、なんかドラマみたいな感じじゃない、これ何、マッサージで気持ちよくドア開けたら何この空気はみたいな、ねえババどうなってるんだ。ババが、いやなんか遠藤さんが途中から戻ってきてこんなことになってみたいな、ねえ何これ、これ知らないしか見て、これビデオ見たらドラマですよこれって、もう白紙の演技じゃんこれみたいな、もう泣いたりしてるし、もうガーガーガーで、もう遠藤さんうーってなんか意識不明みたいになって、そのうちピーポーピーポーで行って、で結局ミッテランの大統領の主治医ですから直したんですよ。それでね、あなたはここから連絡しなくても死んでますって言われたらしいんです。だからプラザアテネのスイートルームでかけたお客ということでホテルが必死になって動いたわけ。これ私がそこに泊まったってことは人助けですよね、ある意味。だから、ね、そういう、まあそういう例え、いろんなのありますよ。例えば金子ミュージ君っていうね、ピアノ弾く子がいるんですよ。うまい、確かにうまい、ハンガリーで首席だったから彼うまい。で彼がそのなんていうの、出光賞っていうのを取ったわけ。あの題名のない音楽会のスポンサー、出光ね、出光賞と、出光賞というのはその年の一番活躍した新人なんですよ。で出光賞を取ったっていうんで、で私からしてみると、ミュージックにさすがすごいじゃんって言ったら、いや実はもうカオルさんのおかげですって、えなんでって言った、いや実は僕はあの新宿のねオペラシティコンサートでデビューコンサートがあそこだったと、で千何百人かで調査員がこう忍び込んできたらしいんですよ。満員、全員ディストリビューターですから満員で演奏する。でディストリビューターの人ってクラシックなんだけど、もうイエーイとかすごい盛り上がりがで、拍手をしてはいけないところで平気で拍手したりしてもぐちゃぐちゃなんですよ。でクラシックコンサートが終わった、ただいまより金子ミュージシャン CT サイン即売会ですって言ったら、今日のあの T シャツ見てブワーってなんで、審査員がこの人大物だってことで、すごいオペラシティを満員にし、そして終了後の CD 即売会完売、すごい出光しようね。全てがそうとは思いませんけども、まあそういうのもいわゆる対象になってるわけ。全てとは言えないけど、そういうのが対象になって、これもやっぱりディストリビューターのムーブメントによって審査員がぶっ飛んだわけですよ。だって実際満員になってるし CD は売れてるわけですから。だから本当にいろんな意味でね、まあ、この雨っていうのは、まあ、その中の一環としてあの東北震災のねリメンバーホープというのがまああったわけですけど、とにかくねこの雨をやることによって誰かの役に立つ、ね、誰かのためになるってことがあるんですよ。それによって最終的には自分を助けるわけ、人を助けることが自分を助けるという、もう一般のそのいわゆる一つの理論がビジネスとして実践されてるわけですよ。だからねこんなのはね本当になんていうのすごいと思いますよ。で人と人との紹介ですから、あのさっき飯田が言ってたように10年経っても出会えないような人間と知り合いになったりとか、そういうの多いですよ。私たまたま、自分の知り合いで指揮者でね小林先生というのがいるの、炎の小馬券という日本でもとても有名な情熱のある指揮を振る小林先生がね、小林健一郎先生がこの今何年うちにね遊びに来たいって言われて、あどうぞみたいなで来られたわけ。そしたら、ね、池田理代子さんという人を連れてきたんですよ。あのベルサイユのバラのねあの漫画を描く人で、宝塚であれ500万人突破したでしょ、観客動員もうすごいんですよ。でその池田理代子さんが来られて、私池田理代子さんと小林先生の関係が分かんない、ベルサイユの漫画家と指揮者がえって言ったらね、
池田さんはね、60になってオペラを始められましたって言って、えって、私ね、60になってソプラノですよ、え、既成概念で それは可能ですかって、いくらでもレッスンしたら声が出ますとか言って、でじゃあちょっとね、カールさんの前で何かやりましょうよとか言って、それで何歌ったの、プッチーニのね、ジャーニスキッキの私のお父さんというやつ、お父さんに私たちの結婚を認めてくれなかったこのベッキュー橋に飛び込んじゃうという歌なんですけど、それをねすごくうまく歌うんですよ。だからその時にね、なんて言うんだろう、例えば今からアムやっても大丈夫ですかという人がいたら、ふんって感じ、はっきり言って何を勘違いしてんのみたいな、今からアムっていうのはね、自分がやりたいなと思った時は人生のスタートなわけだから、池田涼子さんも歌いたいなと思って、それで東京音大の小林先生にやってるわけでしょ。だから人間ってね、自分がやりたいこととか思ったことっていうのをね、実現する力を本当は持ってるんですよ。それが子供だったら一発でバーガーガーって思ったことするのはいいんだけど、年取ってくると周りを気にしたりなんかうろうろするんで、なかなか、なんていうんだろう、夢が叶いにくい、人を気にしたあまりに、なんてちょっとした勇気がなくてね、埋もれていった人なんか腐るほどいるんですよ。もったいないなこの人と思うんだけど、ちょっとした勇気がなくて埋もれちゃう。で、人生って一度きりなわけよ。もう一回だけね、なんていうの、あの世で会いましょうって言ったってどうなるか分かりませんから。だから本当にね、自分が生きてる間したいことをする。だからアムウェイもチャレンジしたらいいんですよ。で、チャレンジっていうほど大層な話じゃないですよ。これ好きな商品使ってインフラすればいいわけですから。で、使う人がいて使わない人がいてって、もうそれだけのねことですよ。そして自分の好きなことをやる。なんか私はアムウェイをやることにでも好き勝手に生きてるんですけど、テニスが大好きでね。で、テニスっていうと、もうとにかくグランドスラム全部回ってみました。1年間で、前後はこれ、メルボルンであるんですけども、前後オープン見て、その後、フレンチオープン見て、今やってるウィンブルドン、ロンドンでやって、最後ニューヨークです。私今年も、ニューヨークの US オープン見るんですよ。ところが今年やばいのが、ニューヨークの US オープンを見てるんですけど、私が横浜でニューイヤーラリーをぶつかっちゃってるわけ。だから横浜の日曜日の前に帰らないといけないんですけど、もうギリギリまで準決勝を見て、うーって見てるんですけど、もう今日帰れないともう間に合わないって時に飛行機で飛ぶ。で、着く、その日が、ニューイヤーの前夜祭ですね。横浜には3000人の着席パーティー。それに間に合う。成田の着く、計算したら間に合う。だからヘリコプター調達するんですよ。だからもう成田からヘリコプターになってブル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 って横浜アリーナの近くのところで降りて、それでもう突っかけて走っていくみたいなね。それで翌日は、もうニューイヤーラリーベイビーフェイスですよ。私ベイビーフェイスを呼ぶのは夢だった。なんでかって言ったら、そのケニー G のアルバム聴いてて、そこでベイビーフェイスのアルバム聴いてて、そのケニー G が途中でフィーチャーされて、楽器、あとマリア・キャリーがバックコーラスやってて、いい曲だなって、でそれで私がケニー G にベイビーフェイスちょっと紹介してみたいな。で、先月ね、私実はケニー G と旅行したわけ。それがサンフランシスコの郊外のね、ナパバレーっていうワイン畑があるんですよ、ガーッと。そこのオーパスワンっていうところがあって、大好きなワインなんですけど、そこのオーパスワンのデイビッドという社長に会いに行って、そこでお茶して、それでね、その日の夜が、これはね、ちょっとびっくりしたんですよ。フレンチランドリーというレストランがあるのね。これ全米ナンバーワンのレストランなんですよ。どうやってナンバーワンって決めたか知らないんだけど、とにかく誰が行っても全米ナンバーワンのレストランはフレンチランドリーだというわけで、そのフレンチランドリーっていうのがややこしくて、今予約すると1年後なんですよ。そんなにみたいな。で、ケニー・ジーも予約をしたら1年後だって言われて、うわーどうしようみたいな。中島かおるが来るのは何月何日だと、その日にはどうしても中島かおるにフレンチランドリーで食事をしたいと。で、ケニー本人も行ったことがない、でも絶対行きたい、電話かけたらダメ。それでロスのすごく一番有名なレストランのオーナーに、フレンチランドリーにどうしても何月何日行きたいんだけどダメかなって言った。じゃあ俺がやってあげるって、そこのね、そのとても有名なレストランのオーナーが電話した。それも1年後、誰もダメじゃんみたいな。じゃあどうやればいいわけ。ケニー G すごいですよ。あの人ディストリビューターになった方がいいような気がするんだけど、行動力がすごい。もうナパバレーのそこの現場に行っちゃう、そのレストランにで入った。で、すいません、ケニー G です、ケニー G ですって言わなくても分かります、あのチリチリ頭の、で
それで向こうもケニー G が来た。申し訳ございません、いや、来年の今日ですね、どうしても早かった場合は半年後になりますみたいな、それじゃダメなんですよって言った時に、そこのオーナーが戻ってきた。またそのね、嘘のような本当に、そのオーナーがケニー G の気違いファン。あ、ケニー G さん、あみたいな。それで今ちょっと予約で、うんって、え、どうなったの君みたいな。ケニー G、あの、もう、いつですか、え、何時、あ、入れなさいって言って、テーブル増やしなさい、もうそれで終わり。それで私、ケニー G がカオさん取れましたよって、すごく喜んで、そんなすごいレストランなのみたいな。で、行ったら、まあやっぱりセレブがいっぱい来てますよね。で、そこで食べましたみたいな。私、その時思ったのが、ちょっと待ってよ。ここにある料理は、絶対食材からなんかから、どっかから買ってきたものをやってるわけだから、これ鍋でもできるんじゃないのみたいなね。すごいですね、この発想。もうそこでね、アムウェイのクイーンクックや。ケニー G にそこの店ずっと鍋の説明ガーって、あのさ、アメのクイーンクックやってすごいのがあるの、 この料理だって絶対簡単に作れるなーって言って、そんなすごいものがあるって、今度ケニー日本に来るじゃん、見せてあげるって言って来て、ケニーがもう時差ボケなのに私のアメハウスに連れ込んで、もうね、ケーキの鍋でも見せて、ケニー G がこの鍋欲しいって言ったんですよ。でしょほらみたいな。だってあの人の家に行くとピザのなんか焼くもん一式全部買ってるんですから、料理が大好きなわけよ。だからそこら辺の鍋で作る、もう簡単、ぶち込むだけですぐできて、もう水なしでできて、全部欲しいって。で、じゃあアメリカでメンバーになってアメリカのアメから取り寄せればみたいなね、そこまで盛り上がったんですよ。だからね、アムエっていうのはね、なんかね、売りたいとか言うんじゃなくて、教えてあげたい、あなたに、知らないでしょこんなすごいものみたいな。だからもうあのフードプロセッサーなんかすごい聞いてる。え、なんでこんなのすごいの、これすごい、すもうケニー G くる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 、あの髪がくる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 すごいですよ。本当にあの人素直だ、すごい素直で、とってもいい人で、だって今日私が去年の7月2日ここでケニー G やったじゃないですか。で、英語できないんで私がマサって、今さ、去年と同じさ、札幌でケニー G がやったところで今来て、自分はこれから喋るんだけど、この後丸寿司行って、そして N43 にしてあなたが演奏してくれたところで、今日全くあのスケジュールと同じことを今日やるんだって、まさに言ってくれるって言ったらケニー G がメールが来て、ワンダフルなんて、そこまで分かる、あとは何が書いてあるか、ガーガーガー英語で書いたんですよ。で、私そのケニー G もね、夢が実現したんですけど、ある時なんかその N43 札幌のね、あのカフェに行ったら天井からガーッと流れてきて、それがまあし、なんていうソングバードという曲だったわけで、店の人に、すみません、今この流れってこれ何ですかって言ったら、これはケニー G のソングバード、わかりましたってこう書いて、でタワーレコードに行ってそれ買って、でね、ケニー G のアルバム聴いてるといい感じなんですよ。もうね、5万円の家賃の人だったら10万円ぐらい上がるぐらいな空気になっちゃうの、ケニー G の音楽を夜かけてるだけで。ワインでもあったら15万のマンションみたいになっちゃう。ただし条件は目をつぶるってことですよ。開けたらもう狭い部屋でそんなただれたカーテンがあるわけですから、目をつぶって夜景を想像してワインを飲んで、うーって、これが大事ですよ。目を開けたらもうすぐ目の前にトイレがあるじゃないですかね、普通で。まあとにかく私の夢はケニー G を呼んで、この N43 でソングバードを弾いてもらえて、今思えばすごい無謀な夢ですよ。だって例えばあなたが今大好きなアーティスト、好きな場所であなたの目の前で演奏してもらうってことですから、まあ、それが実現して、今日の N43 で、N43 でソングバードを弾きましたよ、彼が。で、N43 でケニー G ってサインがしてありますから、まあ話のネタに行って、あ、これこれこれって、吠えて書いていただければ、壁のところにケニー G のサインがありますからね。だから本当にね、私はアムウェイをやることによって、もう片っ端からどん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 、その夢を実現する。で、この間ロスに行った時に、マイケル・ジャクソンの振付師がいるんですよ。トラベス・ペインっていう。もう彼、そのいろんなムーンウォークだのなんだのもとにかくスリラーから始まって彼に全部踊りを教えた人がいるわけ。そのトラビス・ペインと、まあ、ロスで食事してて、そしたらそこの食事してたところで私が今度ベイビーフェイスに会うんだけどこの曲で聴かせたわけ。そしたらソムリエがね、ふーっと通って、あ、ケニー G、あーとか言って、私ケニー G の大ファンなんですよとかでも乱入してきて、何にも聞いてない向こうがハロートークしてるわけ。実は私先週結婚したんです。それでうちの社内恋愛というか今出てきますけど、あの彼女と私結婚してね、で結婚式の音楽がこの曲だったんですとか言って、私とトラビス・ペインがどうしちゃったのこの人盛り上がっちゃってみたいな、すごいじゃないですかみたいな。
で、今トラビス・ペインがね、日本に来ちゃってるわけ。それなんかジャニーズ事務所のジャニー北川さんに呼ばれて、なんかジャニーズ事務所のなんかタレントみたいな、なんたらっていうグループがちょっと覚えられないんだけど、そこのなんかグループの踊りのために、レッスンのために来て、青山劇場でやるだの何だの言ってて。で、うちに7月3日にね、うちの自宅に来るって言うんで、じゃあうちのリビングでくるくる踊ってもらえばいいじゃんみたいな話になって、今準備してるんですけど、これも結局アムウェイをやることによってある人を知って、そこから、だからね、このアムウェイっていうのは、なんていうんだろう、自分の伝えた人からどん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 口コミでね、自分のなんていうか波長の合う人とか、その趣味が一緒だったりとか、あとビジネスのセンスが同じだったりとか、そういうね、いろんな人と出会う機会がある仕事っていうのはアムウェイしかないですよ。だって今あなたが働いてる会社は、例えばですよ、今日はどんな人がスタッフが来てるか変わらないじゃないですか。今日は隣にどんな人が現れるかなみたいな、いつもの人じゃないですか。上司は誰かな、あのじじいだみたいな、わかります？だから、いや別にね、それがいけないとか言ってるわけじゃなくて、もう毎日同じ中で、同じ器の中で毎日生きてると別にいいんですけど、あなたの何かが変わらないんですよ。だからもう分かりやすく言うと、だからもうその何、あの韓国ドラマをずっと見てる人、ね、同じ壁紙、同じ畳、そして韓国ドラマ、そして同じせんべい食う。内容は違いますよ。あの、その、だから内容は違うけど、必ず交通事故、記憶喪失。そして、必ずなんか親がアメリカから来た異母兄弟、もうそれのもう繰り返しですから。なんで私がそんなに詳しいんだろうと思うんですけど、実は私も一時期見てた時があったんですよね。この間見てました。なんか星も月もあなたやというわけのわかんないもの見てましたけど、結局また兄弟だったとかね、どうなってんだみたいな、うん、もうね、関係ないものが兄弟で、それでなんとなくでも、もう私韓国ドラマかけますよ、自分で。サスペンスをちょっと入れて、うん、もう札幌舞台にいくらでも、もうどうもど、もう時計台の下でどうなってあったみたいな、もうとにかくあんな、もうあのめちゃくちゃなドラマ見たことないですよ。だって喫茶店にいたらいるんですもん、その人が。そこしかないの、喫茶店はソウルにみたいな、なんで出会うわけよここでみたいな、他にもレストランあるでしょみたいな、もう偶然それ入ってはぁとか言ってんだけど、嘘っぽいお前らみたいな、まあこんな話をしに来たわけじゃないですよね。失礼しました、うん。時間はどうなの、終わらないとダメなの、どうなってるんですか。あと5分ですか。はい、わかりました。もうどうでもなりますよ、私の場合は。い、あのね、あのね、私自分でね、自分の思考が昔と変わったなと思った話があるの1個、それを喋って今日は終わりますけど、この間ミュンヘンにね、まあ行ってたわけです。それで最後、皇帝の間とかっていう、もうすごいとんでもないところで、まあ雨っていうのは好きですよね。ベルサイユ宮殿貸し切ったり、そしてコロナ宮殿、あのローマの休日の最後のオードリー・ヘプバーンとグレゴリー・ペックの再会するところの、あの宮殿を変えてパーティーやるわけですから。だってシスティーナ礼拝堂ですよ、バチカンの。あそこでパーティーやった団体ってあるんですかね。ミケランジェロの最後の人もあれ見ながらもすごい。で、まあそれは終わっいいんですけど、そのね、ミュンヘンで実はイタリアのレストランでめちゃくちゃで、ね、可愛いデキャンタがあったわけ。そのワインをボトルでグググと飲むんだけど、一旦ワインをこの器に入れてて、そのデキャンタがね、なかなか可愛いデザインで、で、そグラスもね、いいグラスなんですよ。私がそこのイタリアのオーナーに、すみません、このデキャンタとこのグラスを欲しいんですけど、これどちらでお買いになりましたみたいな。だから、あ、これはね、売ってるとこ知ってるんですけど、私が欲しいのをおっしゃっていただければ、揃えておきますから、買いますから、それでここにもう一回取りに来てくださいって、ああ、行きます、みたいな。それで、それがものすごい、これぐらいの箱なわけ。一個のデキャンタが包装して、これぐらいで、もう一個もこう、だからね、でっかい箱二つこうやって持たないといけないわけですよ。これさ、どうするって、成田までこれ預ける、どうやの、これ手荷物ないとダメだよね、みたいな。うわ、わし自信ない、こんなもの割らずに持って帰るんで、それも成田に一発で帰ればいいけど、ミュンヘンからフランクフルト、フランクフルトからもう乗り換えて、その間にこれ 割ったらどうなるわけ、うわーって言ってて、それで、まあ、雨のね、私の同行した平山コーディネーターね、一個一個持ってて持ってしんどいよね、だってコロコロもあるし、これどうするこれみたいな。でも送るって言ったら割れるからダメですみたいな、みたいな、うん、でも欲しいみたいな、とりあえずもうとりあえず買う、買った。でいよいよ出発の日チェックアウト、そしたらそれをやっぱり私がうーんって思ってて、でホテルのね、ホテルマンがあのベルがガーッとなんかガッガッって、でスーツケースがあって一番上にそれを置いてガッガッガッってでっかい箱2つガッガッガッで、私リムジンが迎えに来て乗ろうとしてって、そこでスローモーションなの、
その台車がなんかガッてガッチャーンで上の箱がバーンってもうかけらになった音が聞こえた。ガリーンみたいな。ね、普通だったらね、どうしてくださるんですかこれをとかって怒るんだけど、喜んでチップ、そのありがとうよ、もうね、私と持って帰る必要がなくなったんで、もう私飛行機は間に合わないんで、これ弁償されましたね、ホテル側が、はい、私は帰りますから送ってください。これはね、中島薫の変化ですよ。普通だったら怒鳴りしはします。あんだけ素敵なデキャンターを目の前で割られるんですから。ところが、もう飛行機の時間で私も行きますから、これも大丈夫、弁償していただけるんでしたら大丈夫ですよ、しますよね、これ売ってるとこ教えますから、買ってそれで送ってください、昨日届きました、ありがとうございましたと。ということはね、いいですか、災い転じて福となるというね、私がなんだか子供の頃不思議な言葉で覚えてるのは、災い転じて福となると意味も分からず言ってた、もうお経のように災い転じて福となる、災い転じて福となる、難病法蓮華経法弁まで見てみた。で、災い転じて福となるということは、人生でそっちの方が良かったかなっていうのはあるんですよ。だからあなたがどんなに感情的に短期で怒り狂ってもいいんだけど、冷静に考えた方がいい。だからあんまりね、感情的になって怒る癖はやめた方がいい。で、何かあるとカチンと来る癖もやめた方がいい。なんでかというと、そっちの方が実は素敵なことが多いんですよ。ただ人間というのは、その感情的になっちゃうと一瞬見境がつかない。例えば子供が帰ってきました。じゃああなたがなんか大好きなヘレンデのコーヒーカップ買いました。嬉しい、これでおっしゃるの。子供が走ってバッチャーンって割った時にですよ。私たまに喋りますけど、子供が大切なヘレンデのハンガリーの食器を割った。何やってんの、バーンって子供叩くけど、あなたは食器と子供とどっちが本当は大事って、子供でしょ。子供が、だからもう豊かな人だ。ね、怪我なかった、怪我ない。そのコップが落ちて子供の足に突き刺さってるから、これが一番です。ところがあなたは一瞬、ハンガリーのヘレンデの食器が大事なんで、パーンってみたいな。ね、子供よりも物の方が上なわけよ。わかる？子供よりも食器の方がランク上になっちゃって、子供叩いちゃってるわけですから。これはね、本末転倒ですよね。まずは毛がなかった、これが豊かな人でしょ。だから何でもそうなんですけど、一瞬あなたがカチンときたり頭にきたりとか起きてることはね、冷静に考えればってことあります。彼に振られましたみたいなね、彼女に振られました、ありますよ。そんな何だっていいんですよ。要はついつま合わせれば、まあ、ここに来てらっしゃる方は雨で全部通じの合わせる達人が今日来てるということで、私も思い切り喋らせてもらいますけれども、まあ本当にね、雨を楽しんでください。どんなことがあっても諦めずに、ずっと何があっても続けてると絶対ね、成功の道に近づきますから。それが雨のビジネスなんですね。もう裏目に出ることは絶対ないと思いますので、ぜひ頑張ってください。で、何ですか、ヘケルグッズはもうなくなった、モードケンチャリティのものがあとわずか、そのあとわずかのものを買うのがあなたのお仕事でございますね。買った方はいいことが起きるということで、なんか物を売ってますけども、盲導犬チャリティーに寄付するためですよ。盲導犬チャリティーから毎年連絡来るんですよ。中島さん、今年は寄付ありますかって。何ですか、やります。なんで、今年は3つ企業がおりましたみたいなね。そんなんて、盲導犬は人間の目の不自由な人に買ってワンちゃんが案内する、そのワンちゃんを育てるお金が企業がなんか赤字で降りるっていうんですから、いや、うちは大丈夫ですよ。もう全然平気。仮に、うちのヘケルが赤字になったところで、私は雨のボーナスで払いますから大丈夫です、みたいな。ということでね。ぜひ、ご協力ください。終わります、どうも。